ボールルームステージの構築。今日は大きなステージを構築する日です。スワローは基礎用に輝くピンク色のコンクリートをバッチで混ぜ合わせます。ミキサーが楽しく回転し、まばゆいば。ティッピーは大きなフロアパネルを運びます。彼は正確にドライブし、ボールを所定の位置にきちんと放り込み、ボールル彼は現場に入ります。彼はフォークを使って巨大なライトとスピーカーの柱を持ち上げます。慎重に慎重に。全てが完璧に揃っていなければなりません。飾り付けの時間です。オランゴはスコップを使って輝く光の糸を吊り下げ、ステージの屋根の上に垂れ下げます。繊細さが求められる仕事。ライトが点滅します。パーティーにぴったりのステージが完成しました。なんて素晴らしいチームでしょう。一緒にお祝いしましょう。Go, go! 2 hours later. Wow! I don't know. I mean, I started at the toy over there, but you know. Woo-hoo-hoo! Whoa! Aha! Go, go, go! Oh! Yippee! Woo! Whoa! Wow!アイスレイクの3時。ダンプカー救出。
Oh no! Oh no! Hey! Go, go, go! 彼らは何を釣り上げましたか？大きなパトカーと不可能な障害物。